常滑セブンを操る常滑のスピードスター平本雅之選手です、まずは流出あ一安心といったところですね。一安心ですね。もうヒヤヒヤしましたねいかん西山君のおかげですわ本当そうなのレースとして、はい、スタート行ってくれた分いやまあ周知マークに関しては、うん、結構落とされたんでさせなかったんですけど、はい、その後、まあ、走りやすく、うんしてくれた、まあ、してくれたっていうか、はい、一瞬の2マークで、見事に岩瀬選手の内を救って、はいはい、ホームストレッチぐいぐい伸びましたね。ぐいぐい行きましたね。今日はなんとか治っとったっす、多分やっと常滑セブン来たなって感じでどうですかね多分もうねめちゃくちゃいい時の感じにならないと思います。大苦戦してる感じがありましたもんね。本当昨日とか1号艇で普通に先に回って普通に支えてるんでこれは普通もないなっていう状態だったので、なんか本当にエースキーではないですね本当感じ状態としては、うん、まあ少しはじゃあでも今日で良くなったかな、まあ、まあ若干ですね、うん、それでも噂に聞くほどのものでは全然ないじゃないと思います、うん、まあなんか噂によれば前節でもなんかそうでもなかったらしいんですよね。ああそうなの、うん、ちょっとじゃあこう加工気味かなと思ったりするんですが、うん、まあそうとはいえ不安は平本雅之が乗る7号機やからめっちゃ明日もやっぱりもう人気ねやっぱりはいなんか、ね、一晩寝たら爆発的に出てくれたらいいんですけどねエンジンもなかなかそんなことないもんね言うたって寝かしたら出るみたいなね、明日に向けての抱負を聞かせてください、はい、うん、まあ外枠なんで、ね、まあまだ4枠か5枠か分かってないんですけど、まあ4枠ならちょっとね角が本当美味しい枠になるようにちょっとパンチを求めて一回やってみたいですね。調整的に明日一日じゃあそのちょっと調整に注意かけてはいやっていきます。いろいろそこを僕ら不安が展示なんかで何かこう、はい、おっ7号機手の内見えたなっていうのを分かるとかあります、はいはい、うんそうですね。まあ良ければ展示タイムがちょっとは良くなるかなとは思うんで。ああじゃあもう素直にタイムを見て、うん、まあ正直ここの展示タイムが当てになるかどうかって言われると疑問なんですよね、うん、ちょっとその見極め、まあ、4号艇が取れて4稼働に慣れた場合にぐいぐいもう展示で明らかに伸びてるなっていう見え方だったら調整は、はいはい、調整ちょっとペラーを叩き替えて、うん、そっち寄りにしてきたんだなっていう、まあ、それがダメならもう本当2日目とかのような、はい、ちょっと出足がいいような感じにしてくんで、まあ、そこはもういろいろ明日乗ってみてですね。わかりました、はい、期待しております、はい、ありがとうございます、はい、いやでも